こんにちは。サムスン Galaxy S25 Pal に非サムスン紙の USB ケーブルを使用できるかどうかを示します。純正のケーブルを使うのが最良ですが、もちろん USB-C のケーブルであれば他のケーブルも使えます。USB-C スロットがあるからです。ですので他のものを使うこともできますが、ただしあまりにも低品質のものはおすすめしません。何かを取得する。本当に悪い品質のものは電話や USB-C ポートを損傷する可能性があるからです。ですので少なくとも良いものに投資することをお勧めします。最良なのはサムスン紙のものを手に入れることです。今日はこれで終わりです。いいねとチャンネル登録忘れないで。次回お会いしましょう。